コマクロ、コマクロ。あ、どうも、つなぎがしぼんじゃった火曜グリーン石川晴人です。今日もよろしくお願いします。今日はちょっとね、久しぶりにちゃんとしたオープニングでお届けしたいなと思っております。今日はいつもお世話になっている大先輩をお呼びしました。おやくー、おやーどうやー、鎌倉やースペシャルウィーク、よろしくお願いします。何、どうしたのね。ちょっと待って、あのさ、さっきのオープニング何？え、あ、何ですか。え、なんか鎌倉、あれ全然ちゃんとしたオープニングじゃないから。僕そんなやってましたっけ。やってたよ。今回一泊してでも行きたい鎌倉ということで、大谷くん、ちなみに鎌倉泊まったことあります？鎌倉ね、いやそれこそ俺さ、もう地元藤沢が隣町だから、保育園も鎌倉市、実は。あ、そうなんですか。そう、だから俺にとっては本当にもう生活圏なの、鎌倉が。あ、もう地元みたいな。そうそう、だから泊まるっていう概念が大人になってもね、実はね、ないんだよ。あ、そうなんですね。そうそうそう。まあ今回、宿泊施設も含めて、お鎌倉をね、ゆっくりと堪能していきたいと思います。いやもう師走だし、お楽しみに。あ、じゃあおい、師走を無視するの。はい。あ、師走が分かんないか。師走、じゃあもういいや。話が進まん。いやうちも鎌倉もお成通り、うん、いやもうね、商店街を練り歩くのが鎌倉の醍醐味だから。大谷くん、はいはい、早速ここです。東西ホテル、ここね鎌倉さんです。ホテル？ホテルです。いきなりホテル？はい、いきなりホテルなんですけど。ちょっと待って、いろんなプロセスあんじゃん。なんか食べてとかどっか見に行ったりとかじゃなくて、まあ、だと思うんですけど、うん、まあ、ここのホテル、泊まるだけじゃなくてアクティビティな体験もできるんですよ。何それ。なんと、ということで、まずはここ鎌倉駅西口から徒歩4分、アクセス最高な東西ホテル、ここね鎌倉さんにお邪魔します。すいません、どうも、こんにちは。こんにちは。うわ、エントランスもめちゃめちゃ素敵だね。もうわーというか、和をイメージしたんです。そうですね、はい、ちょっと鎌倉にふさわしい、はい、和モダンな空間で皆さんもご案内しております。本当、入り口からこのエントランスの通路も紅葉があったりとか、綺麗です、ね、ちょうど綺麗ですね。めちゃめちゃ綺麗でした。なんか一つ観光スポット来たっていう感じになってますけど。はい、お目当てのアクティビティの前にお部屋を見学させてもらいます。わー、すごい雰囲気がいい。すごい、おしゃれですね。はい、和室なんですね。小上がりになっているので、お靴脱いでいただいて、お靴脱ぎいただけます。木のぬくもりがすごい感じられ、感じました。ライトも白っぽいじゃなくて、なんて言うんだろう、これ暖色系、暖色系なんで、あったかいですね。そうですね。ちょっと失礼します。うわ、めっちゃふくふくです、これ。めっちゃふくふくです。本当？これすごいです。なんか吸収される感じ、すぐ寝ちゃいそう。ちなみに、すべてのお部屋にフェイススチーマーとヘアアイロンを完備、フリードリンク、漫画読み放題、そして夜食の提供と嬉しいサービスもいっぱいなんです。もうすでにホテルのお部屋がすごく魅力的なんですけど、このここね鎌倉だからこそ楽しめるプランがあるとお聞きしたんですけど。はい、ございます。人力車付きのプラン。人力車、人力車、はい、人力車ですって。え、はい、これですよね。これです。地元のシェフさんと提携しておりまして、人力車の体験ができるプランを。マジっすか。はい、すいません、大西ホテルここね鎌倉の人力車プランでお願いしたものです。ちなみに、はい、人力車どこを回れるんですか。そうですね、お客様のご要望に合わせてコースも選べるようになっております。今でしたら、紅葉ですとか、はい、大河ドラマのゆかりの地。大丈夫ですか。他局ですけどえ、でもちょっとって気になりますよね。いや、TVK はいいんです。あの、全然そういうのフリーなんで。フリー、はい、他局なんですよ。他局なんですよ。そこやっぱ気にする。猫の額ほどなんです。そう、まあ猫の額ほどワイドなので、ちょっとニッチなエリアを今日は、エリアを、はい、お願いします、はい。おー、すげー、わ、すごいすごい。アトラクションです、アトラクション。お願いします。行ってきます。行ってきます。わー、すごい、わ、すごい。もう慣れてます。もちろん。でもさすがだ、13年とおっしゃってたからさ、さっきも
人力車って、まあ、日本伝統の文化だと思うんですけど、いつ頃から人力車が始まったんかなっていう日本で。鋭い質問ありがとうございます。いいね、気になりましたね。いいっすね。予想は明治とか。あ、正解です。あ、だすごあれ、これ予習してます。予習してきた。いやちょっとちょっとお前、なんかちょっと歴史のビデオにバレちゃった。いいとこ取ろうとして。ではお、え、すごじゃーん。わあ。こちらがあの小賀亭という建物。小賀亭。小賀亭。ここ和よりかは洋館みたいな感じですよね。すごい質問ばかり。鎌倉パスタ。あ、なんで、違う。なんて？鎌倉パスタで、ね。違いますよ。横浜に外国人居留地っていうのがあったんです。はい、行動できる範囲内にこの鎌倉がちょうど入っていて、この自然豊かの地にこうちょっと別荘を建て出したらしい。そういうのでこうちょっと洋の文化も鎌倉に。ああ、そういうことか。なんか鎌倉の歴史を感じる。鎌倉来るとさ、小町通りだったりとか、よく皆さんが行くところは歩いたりするけど、こうやってディープなとこってなかなか自分の足で行くことがないから、人力車のプランめちゃくちゃいいね。いいですね。でここがですね、はい、永保寺というお寺です。もともとですね、太田道館っていう江戸城の作った方が一応ここに住まわれていた。でそのご子息の岡寺という女性が作ったお寺。へー、岡地さんちほんとすごい。でもなんかこの木の立ってる感じとか色合いとか、女性らしさみたいのが垣間見える感じがありますよね。なんでわかるんですか。実はですね、鎌倉で唯一現存する尼寺なんです。女性が。新井さん、俺予習してきてないですからね。してないからね。俺もしてないですよ。俺これ見たまんまをリポートしただけだから。怪しい。最後に住宅街に佇む琴引橋で写真を撮ってもらってツアーを終了。鎌倉の歴史を感じられる30分でした。いや、もう人力車もね、楽しかったところなんですけど、はい、そろそろお腹空きませんか。いや、もうだいぶ空いてこの辺にね、ポツンと贅沢でゴージャスなところがあると。いや、もうさ、極めてってところが今目の前にあるんですよ。ここです。こんなつなげで平気に。マリオとルイージが行きます。こんにちは。こんにちは。こんにちは。どうも、猫の期待ことワイルドの豊国石川春人です。はい、ケアレッド大谷と申します。よろしくお願いします。ここはですね、築100年の古民家をリノベーションしまして、はい、打ち立てのからすみのお蕎麦を食べていただくお店でございます。あ、蕎麦だって。からすみのお蕎麦。からすみって何ですか。カラスミはですね、バラの卵巣を塩漬けして干したものでございます。なんだろう、僕食べたことないかもしれない。結構高級の食材のものですよね、カラスミといえば。そうですね、一般的には、はい、高級食材として扱われております、はい、江ノ電和田塚駅から徒歩10分ほどの場所にあるカラスミそば月と松。庭園を眺めながらお料理を楽しめる広間のほか、個室もあります。今回僕たちはお茶室でカラスミのショートコースをいただきます。はい、なんだこれは。ジャコ、先付けのジャコ山椒でございます。ジャコ山椒、はい、私なめ前菜のブリとカブラの千枚漬けでございます。はぁ、はい、うん、このブリはほんとほのかな油を感じますけど、カブでさっぱりと味わえますね。失礼いたします。これはなんだ。ああ。揚げ物、白子の唐揚げです。白子の唐揚げですって、はい、うん、この衣の食感でやっぱりプニプニが最高です。ありがとうございます、はい、お待たせいたしました。こちらが自家製のからすみそばでございます。はい、これはちょっと兵庫県坊勢島で採れた生のからすみをこちらで仕入れて、お店の裏庭で作っております。切るのは何ですか。こちらがからすみパウダーですね。削ったものをさらに乾燥させております。うん、めっちゃうまい。最初にそばのうまみからのカラスミパウダーが
構効いてて、ほのかな塩味とやっぱこのちょっとしたこのパウダーの食感もすごく旨味がじわじわ出てきて、蕎麦とすごく合いますね。そう、蕎麦と合うんですよ。これが合うんですよ。海の幸と蕎麦粉の香りと多分すごくマッチしてるんだと思います。はい、あでもこれ一口一口が贅沢です。これ、うん、楽しかったです。楽しかったね。もう超楽しかったです。でもやっぱり今日やっぱ一泊してまた明日違うとこ行きたくなる。まさに本当に一泊してでも行きたい鎌倉ってこのことだね。もうぜひよ。ちょっとね、大家的にはまだ足りないところがあるから、はい、ちょっとここね鎌倉さん戻ろうかな、うん